今日はですね、今代官山に向かってるんですけども、フラックスカフェという流水プールがある場所ですね。そこに、チーム富士、キクさんの泳ぎを撮影に行こうということで今向かっております。今日はですね、ゲストも呼んでいるので、そこでどんな反応されるのか楽しみですね。ちょっと行っていきたいと思います。それ永続であるんですか？絶対きつい。頭はそれぐらい保って、最後に頭が上がってくるんで、疲れてくるとすぐ上がっちゃう。ちょっと
ちょっと俺のこと見てくれ感がある。見てくれ。ありがとうございます。Thank you.